ということで、急遽、そういえばと思って回してるんですけど、これ、あれやな、ね、前と同じ服じゃない。多分前と同じ服よね、これ。今日は、この、住み慣れた家を 引っ越しする日でございます。ということで、おりおり、ウクレレアーティストの田中慎之介です。皆様お元気にしておりますでしょうか？私はとても元気でございまして、ついこの間ね、この、住み慣れたお家を引っ越すことになりまして、こうやって動画を回しているわけでございます。見て！この可愛い犬 もうね、この子にね、どんだけ癒されたかということなんですけども、この子の名前、ベンジーでした。いつもなんかよくわからへん名前を言ってたんですけど、ベンジーでした 最後にわかったっていうね。もうね、この子めっちゃ可愛くて、全然懐かないんですけども、しかもめっちゃ臭いんですけども、でもね、すっごい可愛いのよ。本当に、多分僕、生粋の犬好きなんだなと思いまして、まあね、変なね、鹿とかのオブジェがあったり、僕がいたりしてるんですけど、これが、ピアノでございます 全く知らない。ウォーリーティザー、もう全然知らないピアノなんですけども、置いてあってね、なんかこうちょっと弾いてたわけです。こんな感じの音です。ね、なんかもうこうピアノっていう音でございました。ここにはね、カナダ人と、移民のカナダ人の方と一緒に住んでたんですけども、もうとてもよくしてくださいました。ということで、今から新しいところへ向かいます。本当にね、荷物がほんまに多すぎて、昨日はね、2回往復しましたね、ほんまに。で、今日はなんかこう、一番近い買い物が同じ場所だったらしくて、またそれ、今日も2回ね、往復しないといけないことがあるんですよ。本当にね、マジ辛い。で、めっちゃ重たい。待て。ほんまに重たい。もうマジでしんどい。ということで、今から、新しいところに向かいまーす。はね、ほんまに重たかったんですよ。荷物多分もう50キロぐらいあるんちゃうかな、ものを2往復ね、1日でして、しかもね、片道1時間やから4時間ぐらいかかってるわけですよ。それでこういろんなことをね、こうなんかこうこまごましなあかんでしょ。もうこの日はほんまにクタクタになりました。で、ここでね、カナダのね、驚くべき日本との共通点がございます。こちら、ね、最終的にクラクション鳴らされちゃったんですけども このね、信号機の音がね、一緒なんですよ。これ本当にちょっとびっくりして、日本とカナダってこんな変わらへんねやって、ちょっとね、こう感動したところでございます。今思えば本当にね、すごい中身の濃い1ヶ月でして、本当に今さっきも言ってたんですけれども、純粋のカナダ人と、あと移民のね、フィリピン系のカナダの女の子がいるんですけれども、その子と一緒にね、こういろんなことを喋ったりとか、いろんな英語を使ってね、たくさん学ばさせていただきました。言いにくほんで この2ヶ月間本当にカナダにいて、自分のね、この話す英語力っていうのがなんか伸びたなって本当に思ってね。あとはね、リスニングのね、こう、いろんな人がやっぱこう、違うアクセントで喋ってくるんですけど、だんだんと分かってくるんですよ。これがね、本当に僕のこの2ヶ月間で伸びたことかなと思ってて。で、それにプラス、こう、なんやろ、こう、いろんな人種の方がね、いっぱいいるんですよ。本当に、コリアンだったりとか、中国だったりとか、メキシコだったりとか、本当にいろんな人がいるんですけども、なんか全て合わせてバンクーバーって感じで、なんでしょうね、その中で生きてるんだなと思うと、すごい感動したりします。ということで、私の大好きなお料理コーナーでございまして、いろんなね、この、グッズを買い揃えました。これ見てください。これが、カナダバージョンの札幌一番でございます。もうこれないと生きていかれへんぐらいね、よかった。もう残念ながらね、札幌一番ってこれごま油ついてたっけ？さ、ついてないと思うんだけど、これにはついてなかったんですね。これフィリピンのなんかヌードルで、パンシットって言うんですけど、めっちゃよかった。これはリンゴのね、リンゴ酢でございます。これオートミールです。これね、本当にイオのオートミールしか使ってなかったんですけど、これカナダ人のフィリピンの方にね、フィリピン系のカナダ人の方に、いただいたやつです米ないとダメってこうしてますね。これしかないよみたいな。これ味ポン
もう本当に来れないとダメなんだよ、本当に分かってくれみたいな、そういうね主張してあります。もう言わずもがなソイソースですね。はい、もうそういうことでございます。そうで、このパンですねっていう話だったんですけど、ナレーション下手すぎて笑ってもうた。これがカナダのキッチンの本当にね、こう普通のキッチンの姿なんですけども、これね IH じゃなくてなんかヒーターみたいな感じでね、もう全然温まらないの、本当にそれが辛かったという新しいお部屋でございました。いかがだったでしょうか。ということで、今からダウンタウンに向かっていきたいと思いますので、今日の動画はこれまででございます。なんかこう Vlog みたいになってますけども、では今から行ってきます。